行き先は函館、そして網走です。 VTR 出発進行。札幌と函館を結ぶキハ281系、カーブで車両が傾くことでスピードを保つ振り子式車両で、振り子特急と呼ばれ親しまれてきました。23日、たくさんのファンに見守られラストランを迎えました。その函館で今日、鉄道をモチーフにしたホテルが公開されました。このボックス席に座れば窓もまるで車窓になります。列車をイメージした特別ルーム、鉄道少年少女の夢の世界です。実は今ファンもうなる鉄道宿が注目なんです。ここは逆に踏切の音がいいっていう方がたくさん泊まって昭和にタイムスリップしたような鉄道宿に新しい駅も誕生。その魅力をもう一掘りします。もう一掘り。函館駅直結の JR in 函館で今日お披露目されたのはキハ40トレインルーム。40といえば、道内ではグレーの車体に緑のラインが特徴的。ここは国鉄時代から全国の輸送を支えたディーゼルカーキハ40型の内装を再現した一部屋だけの特別ルーム。私自身鉄道ホテル大好きなんですけれども、特にですねこのキハ40という列車につきましては思い入れを持ったお客様が大変多くございます。実際に使われているのはおよそ40年間走ってきた引退車両から取り出した本物。運転台に座れば気分はもう運転手。料金は一室素泊まり16,400円からで、2人まで泊まることができます。年内の予約はほぼ満室ですが、来年1月からは少し空きがあるそうです。新たな観光スポットの一つとしてこのキハ40トレインルームご利用いただければ非常にありがたいなと思っております。一方、網走には鉄道ファンがオーナーになってしまった宿が。よろしくお願いします。2010年に旧国鉄の宿舎を改装してオープンしたてっちゃんとてつこの宿。そこに3年前客として訪れたのが今のオーナー郡山さんです。経営的にも宿なんでちょっと難しくなってきたから、いろんな相談乗ってくれってことでここを分離して売却するって話が出てきまして、で、私が買い取ることになった。東北で鉄道関連の会社に勤めていた郡山さんでしたが、前オーナーから宿を買い取り、今年4月再スタートさせました。これも旭川の駅に設置してあった。これもあれですね、駅によく見かけるやつだと思うんで。至る所にある貴重な貴重な鉄道グッズ。部屋の窓からすぐ目の前を列車が通過。夢のような部屋にはビデオテープがあったりとか。そうですね、ちょっと昭和感を感じるような。はい、このブラウン管テレビも現役で使ってますので。ああ、そうなんですか。はい、お客さんにはポッポ屋の鑑賞をおすすめしているそうです。こちらは子どもの目がキラキラと輝くプラレールコーナー。このスケールは圧巻です。さらに大人の目もキラッキラになるのがこちらの部屋。ここで来たお客様が運転したり持ち込みで来られる方も、マイ車両を持ってきて、はい、初めての人には操作方法も教えてくれるそうなので朝まで夢中になってしまいそう。こだわりは外にも。この真ん中あたりに駅ができて、1番線と2番線で真ん中にホームを作って、
旧国鉄宿舎を改装したてっちゃんと鉄子の宿。貴重な鉄道資料やプラレールなど見どころ満載ですが、こだわりは宿の外にも。網走で新設の開業路線として新しい路線ができたと、はい、なんとレールを敷いて自作の鉄道を走らせる計画が進んでいます。実際に人を乗せてこの宿の周りを走るそうです。どれぐらいの予算かかるんですか。車1台は優に超えますね。まあ鉄道なんで金を失う道ですんで網走に新駅誕生なるか。来年の春以降の完成を目指しているそうです。失う道、うまいこと言いますね。まあ、あんまり正直笑えないですけど、正直笑えないんですけど、失ってもらうとね、大変なんですけれども。で、全道だけではなくてですね、全国各地にこういった鉄道宿、それから鉄道ルームがあるんですね。はい、例えば東京の秋葉原ワシントンホテルでは、都内の街並みをこういうふうに再現したお部屋に列車の模型を走らせることができる、そんなお部屋があったり、あと名古屋の名鉄グランドホテル真ん中ですね。こちらは実際に教習で使っていた模擬運転台。実際に使ってたものっていうのはすごい響きますね。やっぱり刺さりますよね。で、あと実際に使ってた本物のリクライニングシートも。だ、座り心地がいいとか悪いとかじゃないんです本物があるってことがグッとくるんです、ね、ワクワクする、うん、そして京都、こちらはね、京都タワーホテルなんですが、これも吊り革、そしてシートがもう入り口入ってすぐのところにこうあるっていうね、すごい作りになってますよね、これね。ちょっと使い勝手どうなのかなっていう気も若干しなくもないですけれども、うん、もうそういう使い勝手じゃないんですよ。じゃないです、ね、コンセプトがもうグッとくる。そういうことなんですよね、はい、これホテルとは言ってもおそらく寝ないで朝まで遊んでいるんでしょうね、うん、寝ないで朝まで座ったりとかして楽しむんだろうなと思って。興奮しちゃってすぐ眠れない。やっぱりずっととりあえずつり革でこうやってね、うん、座ってをこう繰り返してみたりとかね。でもやっぱりいろんなマニアってジャンルありますけれども、列車とかこういう乗り物はホテルにしやすいんでしょうね。で、北の旅レシピ代表で旅行事情に詳しい村沢さんにちょっとお聞きをしました。まあ、どういうことなのかと、どうしてこんなにこう各地にあるのかということなんですが、鉄道ファンのようにこう好きでつながっている仲間には共感が生まれやすい。で、その価値を共有したいという思いから口コミで情報が広がりやすく伝染力が強いと、まあ、ホテル側はそんなところを見込んで部屋を作っているということなんですね。で、この鉄道ルームのようにターゲットを絞れば絞るほどエッジの効いた面白い企画になって、それが来客の誘因になっていくのではないかということなんですが、平野さん、はい、こんな部屋なら泊まってみたい、まあ、鉄道以外にもいいんですが、ありますか？僕は子供が動物がひたすら好きなので、キリンさん、ゾウさんと一緒に寝られる部屋とかがあれば、はい、行ってみたいなと思いますよね。本物ですか？本物です。本物、パリパークの中にあるというような感じですかね。こういう絶対大丈夫なやつ。それこそ夜眠れないですね。そう、怖さはありますけど、ね、動物園みたいな。まあ、でももうコロナ以前に戻るというより新しい今価値観になっているので、誰もが一緒じゃなくて一人一人の満足感ってところがポイントなのかもしれませんね。よりこう具体的な旅っていうのが最近のトレンドになってきているということです。